ブコンコ町のしほと赤身なナンチで今日はですね、皆さん最近くしゃみしてますか？す。ない。どんな挨拶の入りそれ。くしゃみしてますか？してないそう、私もなんかこの時期花粉とかなくてね、くしゃみをしにくい時期だと思うんですよ。時期だと思うんですよ。だからね、みんなでくしゃみを出そうと思います。よーい、スタート。絶対無理なんだけど。あれあんまりない。鼻かいた。辛いこれ。涙出る。片目から涙出る。鼻水出てやめろ。うちこれでくしゃみしたことない。あと2回だけど。3回しか出ねいや、涙出る。オフに入れても。メイクついたんだけど。マジえ。いや、来たーだから真剣に。鼻血出てる。やだー。全然少しは使い物だ。みんな言ってもらえてないけど鼻水されてくる。あれーやだ。あと一回だわ。今出そうなのに。なんだよ。無理ですね。やった。1。やばいさ、そうだ、金から泣いてたね。振り返ったら、終わりです。左手からだ。あ、そのだけも見てる。しんどい。やった、1回来た。2回来た。こっちから鼻水出てきた。鼻水は出てんだよ。え、見たくない。えだけ。なんだっけ？くしゃみした？きたーい。